健康チェック表とかあります？あ、ごめんなさい、ちょっと。そのまま仕事から来ちゃったんですけど。教えてください、じゃあ。うんちはどれぐらいのペースで？うんち毎日。毎日します？はい。温浴するとよく出します。いいですね。で、食べる方はどれぐらい食べるんだろう？何分ぐらい食べます？人気が調子悪い時はその食欲なかったけど、温浴して元に戻ったらやっぱ5、6粒か。毎回1日1回ですか2回ですか2回あ、じゃあ多いとその6粒を2回いいっすね。5、6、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 5、6
大変でしょ。いや、もう途中から慣れて、ただ冷たいと冷蔵庫で冷やしてるので、冷たいのがそのショックで嫌だよね。元気なくなっちゃうと。といったら温めておくわけにいかんからさ。そうなんですよ。目薬はもう平気で。ですね、全然。田中さんね、ステロイドも好きみたい。A の薬だけがちょっと弱い。ちょっと抗戦症状もうちょっと強めしますね。この間血流良くする治療師をしていきます。ありがとうございます。始めて。血流良くするくらいで血流を気をつけると、ね、可愛いけどね、このちっこ感じが目もまんまるで、可愛いんだけどちょっと怖いよね、この大きさでは。まあでもさ、6粒、まあちっちゃい、一番ちっちゃいやつですね。どこに使ったっけ？亀のさ、亀プラス？亀プラスも食べさせてくださいって以前言われたので、頑張って食べさせてるんですけど、最初はお腹空いてる時は、やっぱがっつくので食べてくれるんですけど、最近こうやって口から吐いて、食べてるのはやっぱり最初に食べてた100円ショップの日本、その餌しか絶対食べないんです、それって何色でしたっけ。茶色で、写真あるんですけど、なんかいや、パナソイルとか入ってんのかな。でも最近のやつって茶色いもんね、なんか普通のやつも。そうですね、でカルシウム、ビタミン入りとしか書いてなくて、めっちゃ活発。このケースあるよ。で、吸入しますね。はい。で、どっち？こっちも。こっち。大きさをこの餌に合わせて、その他の餌を食べさせても、絶対食べないんだ。途中でプッと入っちゃいます。これだとものすごい出る感じ。